はい、おはようございます、こんにちは、こんばんは、健太店長です。今日も元気に動画撮っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、ビスケットね、今日はですね、もう本当にもうとにかくもう余計なことは一切言いません。はい、もう本当にね、これをねどうにか伝えたいね。前から動画で何回か言ってますけど、何とか伝えたい。はい、何を伝えたいね。これ若い人にとにかく伝えたいですね。もう大人になってね、結構その思考回路っていうか、その自分の中のいろんなものが構築されちゃった後に、きっと僕がガチャガチャ言ったってどうせ聞き入れてもらえないんで、若い時の人に聞いてもらいたいですね。はい、物事はですね平面じゃなくて立体的に捉えてくださいね。はい、捉えてよね。はい平面じゃなくて立体的に捉えてよ、やまねっていうね。はい、物事はね、もう本当にね、この世の中すべて、この世、あの世もそうかもしれない、わかんないけど、この世界に存在する物事はすべてですね、平面ではなく立体なんですよ。意味わかりますよね。きっと若い人だったらわかると思うよ。うん、もう物事に対して平面としか捉えない、平面でしか見れない人は、これダメよ。うん、俺の会社いっぱいいるよ、今それ。一方向しか物事見れないね。YouTube のコメント欄もいっぱいいるよ。うん。違うんだよって。一つのね、もうこの物事 A があったとしたら、この一方向からしか見ないと、もうわけわかんなくなっちゃうんですよ。本当に。違うんですよ。物事、まあもう世の中のその、もうすべて、もう神羅万象すべての物事はですね、もう多角じゃないね。球体ですね。球体です。球体。はい。球体なんですよ。だからどっから見るかによって全然変わるんですよね。様子が。それをちょっとね、若いうちからぜひ理解していただきたいですね。これ大人になって考え、頭が凝り固まってからこれ言ったって、お前何言ってんの？意味わかんねんですけど、みたいな。こいつサイコパスなんですけど、タピオカ詰めてっていうのは、こうやって言われちゃうんですよ。はい。ね。何言ってんの？こいつキモいんですけど、みたいな。うん。顎からタピオカ出てきてんですけど、みたいな、そう言われちゃうんで、なるべく頭の柔軟な若い世代に聞いてほしい。本当にね、世の中のことすべてはね、平面じゃなくて立体なんですよ。いろんな角度からね、いろんな方向から見ることができて、で、見る方向からによって全然変わるんですね、すべてが。はい。だ、例えばですよ、ネットニュースでなんかあるでしょ、物議を醸すような話題あるじゃないですか。ね。で、それを見てね、一瞬見て、自分の感情だけでこうやって、いや、なんでこいつこんなことしたんだ、ほんとゴミだな、みたいな。こいつほんとクソだな。おい、ふざけんなよって書き込んだりするじゃないですか。ちょっと一個ね、一個じゃない、ちょっと一呼吸置いて、冷静になって考えてみて、本人の立場からしたらどうだったのか。うん、じゃあ、それを家族の立場から見たらどうだったのか。うん。ね、自分はそのね、なんか一つのそういう事件、出来事、物議を醸すような出来事に対して、自分は他人ですから、他人から見ての意見はね、自分は多分今思った、一番最初に思ったその感情論で何でもいいんだけども、他人からその物事を見たときはこうだったけど、じゃあ違う角度からその物事を見たら一体どういう風な、まあ意見、感想が出るのか、どんな風に見えるのかっていうのを、ちょっとね、一呼吸置いて考えてみると、いや、物事ってそんな単純じゃねえなってわかるはずなんですよ。うん。もう絶対これはこうだっていうふうに決めつけて話す大人いっぱいいますけど、絶対これはこうだなんていうことって世の中ほぼ存在しないです。うん。ほぼ存在しない。1たす1は2とかね。そういうのはね、答えが出てますけど、そうじゃないことをね、それ以外のこととか、そういう、なんていうんですかね、定まった答えがないことに対しては、もう無限の考え方があるんですよね。うん。なのに、自分がこう思ったから、いや、絶対これはこうでしょって、ね、これはこうでしょって決めつける人って、本当に視野が狭いんで、はい。
いろんな角度から物事を見て、ね、僕はこう思うけどあなたはどう思うのっていうスタンスで生きてほしいですね。ぜひぜひこう生きてほしい。わかります？若者の皆さん、わかります？ねえ、タピオカ耳に詰めて遊んでる場合じゃねえんだよ。おう、タピオカ耳に詰めたってもうまんま面白くねえだろ、この野郎。ああっていうね、ええ、ああ。俺みたいにビタミン C のグミに鼻に詰めてな、お前窒息寸前になったことあんのか。タピオカではそれできないだろ、タピオカじゃっていう。わけわかんないけど、とにかくですね、冗談は去っておき、まあなんかその世の中にある全てのものに対して柔軟になんか考えてほしいんですね。うん、これはこうだよ、絶対こうだよって押し付けてくる人本当にいっぱいいるんですけど、それテロリストと一緒ですから。一つの考え、自分たちの考えを絶対こうだって押し通す、人に押し付ける、これテロですよ、これテロですよ。うん、自分はこれに対してこう思うけどあなたどう思う？ね、このスタンスで生きてほしい、本当に。でこのスタンスで生きないとね、ダメなんだよ世の中。日本人はこれはこう、これはこうっていう人多いけど、うん、どう思うって、俺はこう思うよ、あんたどう思うね。で相手がこうこうこうだと思うよって言ったら、はあそうなんだ、僕の考えは違うけどあなたはそう思うんだね、へえそういう考えもあるんだ、オッケーオッケーオーライね、ハンバーガー食い行こうぜみたいな、そう、こういう風に生きてほしい。でこういう人に増えてほしい。いや違うよケント店長、これはこうですよ、絶対こうですよ、ね、こういう人間はもうペーです、はい、ね、こういう人間はもうペーですね、はい、本当に、うん、ミツバチ100万匹に食われろっていう感じですよね。ミツバチに食われてほしいよ、本当に。それぐらいもう少しずつかじられてほしい ね、はい、ね、これはこうなんですって押し付けてくる人本当多いっすよね、はあ、これは本当良くないね、本当に良くないと思うんだ俺、うん、だからそのなんか人の意見を参考にできる、うん、ちょっと自分と意見が違ったからってそれだけでもあこいつダメだな、こいつとは俺意見違うから合わないわね、そこで壁作っちゃうんじゃなくて、あこいつとは意見合わないな、俺と意見全然違うわ、面白いなって思うようなそういう人間になってほしい。でそういう人間に増えてほしい、日本人っていう、うん、ね、じゃないとやっぱりマイノリティに対してものすごい厳しくなっちゃうじゃないですか。まあどの国もそうかもしんないけども、うん、まあいろんな考えとかいろんな生き方があるけど、やっぱりまあその中にマイノリティね、少数派っていうのはね、どの世界にも存在するんですけど、そういう人たちに対して、冷たいというかドライになっちゃうと思うんですよね、うん、へえそんな考え方、そんな生き方があるんだ、面白いね、僕らとは違うけどそういうのありだねって、こういう風にねなってくれないとやっぱりね、どっかで生きづらいなとかね、うん、息苦しいなって思う人がね、いっぱいいるわけでね、これ良くないと思うよ、うん、なんか確立された世の中になっちゃうっていうか、その王道スタイルとかスタンダードに近い人間だけがなんかその生きやすいっていうかさ、なんか、うん、スムーズに生きられるみたいな、これはね、なんか俺は、うん、俺は良くないと思うね、はい、なんか本当に柔軟になってほしい、世の中全ての人間に、これはこうだって頑固ならもうまあね、それもあってもいいのかもしれないけど、だけどそれを他人に押し付ける、もしくはその自分と違うからっつって吐き捨てちゃう、これはね、何も生まないね、うん、生産性ゼロ、はい、すごくネガティブなことだと思うんで、ぜひね、物事全てのことはまあ立体球体なんだと、ちょっとでも見る角度が違うとこんなにも様子が変わるんだと、そういうことをねちょっと理解していただいて、決して平面じゃない、本当一方向からしか見ないっていうのは本当やめてください、はいね、なんか途中からもうなんか自分で何喋ってるのかわけわからなくなってきちゃいましたけど、とにかくね、いろんな角度から物事を見れる人間になってほしい、うん、
誰に言ってんだ俺はっていうよくわかんないけども、そういう人間に増えてほしいなっていう、はい、そういうお話でしたね。この動画ボツっぽいけど10分も話したし、なんかのタイミングに出すよ、うん、というわけで、タピオカビスケットキラキラチーズティー、くず切りところてん系 YouTuber のヘタ店長でした。さよなら。ブログ見てね、ブログ。俺